何種類かに分けて作りましょう。そうどすな、粉も餃子あるし、白老様へのお土産も作れそう。皆さんここで何を？あ、これからみんなでお菓子を作るんです。まあ、お菓子作り。おい、はぐれた狐を探しているのだろう。私も作らせてもらえませんか？え、私たちは構いませんけど。どのようなものを作るのですか？お団子とか。はあ、お供えでいただいたことがあります。甘くて美味しい。うちは粉練って油で揚げたのが好きどす。それもいいですね。一人で探すか。すごい、上手にできましたね。餃子あるな。お裾分けできますね。よっしゃ、ほんならそれ全部こっちに渡してもらおうか。なんでアンさんに渡さなあかんのどす？ええからその食いもんこっちによこせや。どつかれて痛い目見る前にな。そんな、みんなで作ったのに。アホなこと言うてんと、早よどっか行きやし。しゃあないな。おい、行くで。いただくで。なんやこの気配、めっちゃやばいやん。そうか。スサビ様も私のお菓子いかがです？いや、人間の食べ物もたまには良いですよ。未決、それが最後の一つだぞ。え、